で、じゃあこっち見て。パトロールご苦労様です、てんちゃん。もう一日一回してたな。チョコちゃんどこ行った？チョコちゃんいないよ。撮ってるよ。カメラで撮ってるよ。いいの？いいんだ。てんちゃん。てんちゃんこっち見て。あ、偉いね。あ、眩しいのか。てんちゃん眩しいのか。じゃあいいよ、そっち向いて。うん、いいよ。いいよ、そっち向いて。てんちゃんもう寝るの？てんちゃんこっち見て。寝るの？おやすみ。